こんにちは、ロックンクローラーズです。今回はですね、こちらのですねアメリカ合衆国を回るツアーをちょっと開催しようと思います。僕らはね、日頃遊んでいる RC クローラー、やはりですねアメリカのメーカーブランドっていうものがですねメインになってきますよね。ってことでですね、あのメーカーどこにあんのよ、どんなとこにあんのっていうのがちょっと気になったので、こんなツアーを企画してみました。もしよろしければね、皆さんもツアーにご参加いただければと思います。まず一つ目はですね、まあこちらもうね書いちゃってますが、アソシエテッドエレクトロニクスですね。まあアソシ、まあクローラーで言うとエレメントですよね、はこのカリフォルニア州のロサンゼルスのですね右下、アナハイムっていうところがありますね。アナハイムっていうのはちなみにこれディズニーランドですね。ディズニーランドがあるアナハイムの、まあ右下ちょっと下がるとですね、ここだ、アソシエテッドエレクトロニクスの本社があります。こんな感じのね建物です。ちょっとねストリートビューで見てみたいんですが、これねストリートビューだとね会社の前までうまくたどり着けないんですよね。このビルですね、木に隠れちゃってますけど、ここ21062、ここで間違いないはずです。もうちょっと下がってみようか。これねここですね、ちょっともうちょっと別のですねストリートビューで行こうとするとですね、ここは入れないんだが、これですね、このビルが、アソシエイテッドエレクトロニクスの本社みたいです。あ、これね、もうちょっと分かりやすい、あ、これアソシのトラック止まってますね。いやーかっこいいね。続いてはですね、またカリフォルニア州から見ていきましょうか。ロサンゼルスの上、サンフランシスコがありますよね。サンフランシスコのですね北東、ここのサクラメントってところがあって、そのまたちょっと上ですね、ローズビルロードっていうね大きな道路沿いにですね建物があります。これねどこなのか、このねストリートビューでもねちょっと把握しきれないんですが、ここバンキッシュプロダクツですね。バンキッシュはねもともとあのガレージブランドで、多分今でもですねそのいわゆる企業としてめちゃくちゃこう多角的にやっているようなメーカーではないんで、多分ですねこの辺の一角を使ってですね細々とやっているんではないでしょうか。または倉庫なのかな、まあ、実際に動いている、場所はもしかしたら他にあるのかもしれませんが、バンキッシュのね、アドレスとして登録されてるのはここですね。なんか倉庫っぽいけどね。バンキッシュはこんなとこにあります。そしてねまたまたカリフォルニア州、やっぱねクローラーっていうとカリフォルニア州西海岸のイメージありますよね。っていうのはねやっぱね西海岸ってこういう地形なんですよ。やっぱり RC クローラーって言うと西海岸のイメージありません？やっぱ実際ね西海岸が盛んだと思います。結構多くの例えば YouTuber の方とかね、RC クローラー系の方ってやっぱカリフォルニア州とか西に住んでる人多いですよね。こっち東系の人ってほとんどいないんじゃないでしょうか。西やっぱりねこのロッキー山脈ねが作り出すですね複雑な地形っていうのはですね、特にカリフォルニア州っていうのはですねこの町からですね意外と近くにこういろいろあるんですよね、まあ、ここまで行けるのかどうかは知らないですけれども、まあやっぱりね数多くのイベントとかも開催されてるのはやっぱこの辺ですよね。ってことでですね、やっぱりカリフォルニア州にそういうメーカーが多い印象があります。で、ここ、なんでしょうね、これ。かなり小さなあれですが、そう、RC フォーウィールドライブって書いてありますね。こんなところに RC フォーウィールドライブはあります。これですね、この建物。
結構意外ですよね。まあ、この車見ると、まあ、車好きの社員の人が乗ってんのかななんてちょっと思いますが、これね、ちょっと Google マップの機能でですね、他の日付を見れるんですね、ストリートビューね。そうするとですね、そう、ハイラックスが止まってますね。これはもう確定ですよね。まあ、この中でね、まあ倉庫、こっち倉庫かな、いろいろ乱されてるわけですよね。実に興味深いです。僕もねアメリカに住んでね勤めたいですね、ここにね。続いてはですね、ちょっとカリフォルニアから離れます。離れますといっても隣の州ですね、アリゾナ州。こちらのですね、フェニックスですよね。フェニックスって有名な町ですが、こちらのですね、こんなところ、ここですね、レッドキャットレーシングはここにあります。まあ、これ全部がそうではないと思うんですけれど、ちょっとストリートビュー見てみましょうか。まあ、こんな感じのね。いやでもこれそうなのかな、全部なのかな、全部ではない気がするんですけれども、こちらもね、なんか倉庫っぽいんですけれども、一応レッドキャットのね会社情報でいうとここがヒットしました。まあこんな感じの場所でですね、まあこの辺でなんか思想が行われたりするんでしょうか。まあ、開発とかはね、組み立ては中国だと思うので、ここは倉庫なのかな、やっぱちょっと会社っぽい感じしないですけどね。まあ、これね意外とね Google マップってね、いや実はこっちだよみたいなねことあったりするんで、ここはレストランか、営業してますね。まあなんかアリゾナ州っぽい、なんかやっぱ土の色がね違いますよね、このね。まあ、アリゾナ州行ったことないですけれども、イメージね、ほらやっぱね土がね違うですよ、色が。あの北の方に比べるとやっぱ赤くなってくるんですよね。まあ、そんな感じでね、レッドキャットアリゾナ州ってちょっと意外でしたね。まあ、確かにレッドキャットってなんとなくねちょっとこう南米っぽい血を感じるんですよ。レッドキャットのね YouTube ライブとか見ててもやっぱあの南米系の方が社員多いのかなって印象ありますしね。もうここもメキシコですからね。続いてはですね、アリゾナ州からもうちょっと東に行ったですね、こちらのですね、テキサス州までやってきました。まあ、この辺テキサス州ですね。間にニューメキシコ州っていうのを挟むんですけれども、テキサス州のね、ダラス。ダラスってあのケネディ大統領が暗殺された場所ですよね。それのね、ちょっと北側、この辺ですね。このピンはね、ちょっと違う場所を打ってますね。この辺にですね、なんか見えてきましたね。あれ？これじゃないな。どこだったかな？この会社はですね、空から見て一発でわかるんですよ。ああ、見えましたね。ビヨーンと来まして、はい。トラクサスですね。まあ、やばいですね。もう今まで紹介してきたメーカーと規模が違う、もういや規模が違うとかっていう次元じゃないぐらい違いますね。まあ、ここ一帯がですね、おそらくですねトラクサスの敷地ですね。これちょっと見てみましょうか。ここのですね入り口を見るとですね、ビヨンとこれですよ。トラクサスってありますけれども、この大きさやばいっしょ。まあこれはやっぱねやばいですよね。もうあの規模が全然違う。今も昔もねトラクサスが、RC 業界のね、ナンバーワンって言われ続けてるのはやっぱこれですよね。資金力がやっぱ違う。社屋はねこんな感じっぽいですね。ここになんかねトラクサスってありますね。これなんかショップになってたりするんですかね。
いいですね。まあ、この大きさもこれは本当ね、大企業の、ビル、社屋ですよね、完全にね。でこの辺に、まあこっちは倉庫なのかな、まあいろいろやってんでしょうね、開発とかもきっとね。ここ入れないんですけどね、ここはね。あ、なんかしてますね、この方ね。まあ、結構なんかね、やっぱトラクサスってラジコンはもちろんなんですけれども、おそらくラジコン以外のいろんな分野にも手を出してると思うんですよ。きっとその例えばアメリカ軍とかその辺とも何かしら協力関係にあるんじゃないでしょうかね。そういうこともあるので、やっぱりそのセキュリティとかでも結構厳重ですよね。そしてですね、さらに東へ進みますと、フロリダ州があります。フロリダ州オーランド、オーランドっていうのはですね、さっきも、ロサンゼルスの時に言いましたけれども、ディズニーワールドっていうのがですね、ありますね。そのディズニーワールドのですね、あるオーランドからちょっと西に行くとですね、どこだったっけ、ここか、そう、 J コンセプトがありますね。 J コンセプトか、こちらこんなところですね。この建物っぽいです。ちょっとですね、他のなんかね分かりそうなものがないんですけれども、もしかしたらね、これこの中にあのサーキットが、バギー用のね、なんかサーキットがあるようなね気がするんですよね。ないのか、なんかね写真が出てたんですよね、以前ね。で多分ここの中のような気もするんですが、ちょっとわかんないです。ただですね、僕が注目したいのはそのフロリダ州ですね。こっち側、東海岸の方のフロリダ州に、ラジコンメーカーがあるっていうのは意外でした。ありそうな気はしてたんですけど、今までいろいろ結構ね、そういうやっぱ住所とか調べるんですけど、フロリダ州って、ほとんどなかったんで、あ、J コンってこっちなんだと思ってね、結構驚きましたね。やっぱね、東海岸系はですね、なんかあんま強くないですよね、ラジコン、あのクローラー系はね。きっとやっぱこの大地の影響もあんのかなって気もするんですよね、山がないみたいなね。まあ、あるんでしょうけどね。そしてですね、ちょっと今度はフロリダから上に行きます。こちらイリノイ州ですよね。イリノイ州とかマニアックですよね、なかなかね。ここにですね、もう書いてあるんでわかると思いますが、ホライゾンホビーがここにあるんですよ。まあ、アメリカ広いんでね、カリフォルニア、この辺カリフォルニアの、まあ、密集地帯、あの RC メーカーブランド密集地帯からですね、かなり東に行ったこちらにね、なんとあのホライゾンがあったんです。ホライゾン、僕カリフォルニア州かなと思ってたんですが、こんなとこにありました。ホライゾンではですね、ここのですね、このビルですね、まあ、他にもね倉庫とかはあるんですけれども、一応本社登録としてはここが、登録されています。ここですね、ホライゾンありますね、ちゃんとね。エンプロイエントランスがあって、手振ってるおじさんいますけれど、この人はホライゾンの人なんでしょうかね。いや、いいですね。僕もホライゾンに勤めてみたいものです。まあ、ホライゾンプロラインとかね、まあ、いろんなメーカーあるんで、その辺のね各ブランドの住所まではちょっと調べられないんですが、まあ、多分ですね、あの傘下にあるだけなんで、母体というか、その母体はここなんだけども、おそらくプロラインとかまた別にあるはずなんですよね。アキシャ、あ、違うかな、アキシャルとかももうここに開発部門があるようなので、プロラインとかももしかしたらこっちになってんのかな、まあ、その辺はちょっとわからないのですが、まあホライゾンやっぱ大きいですよね。まあ、トラクサスはあれ桁違いなんでね、あれですけれども、まあやっぱね、あのホライゾンっていうと、まあアメリカでは一番おそらく大きなですね RC の代理店
商社なんで、これだけのですね規模の、会社になってますと。そしてですね、先ほどのイリノイ州の東の州ミズーリ州ですね、こちらにですねホームズホビーがあります。ホームズホビーといえばですね、まあもう世界中でですねここのモーター使ってない人いないんじゃないでしょうかってぐらいね、やっぱクローラー系ではもうホームズホビー、圧倒的にね信者が多いモーターメーカーですが、こちらにあります。ホームズホビーはですね、いわゆるその企業的にすごくねなんかこう展開しているわけではなくて、本当に町工場みたいな、メーカーなので、これですよね確かね、ジョン・ロバート・ホームズさんの YouTube でもね何度かねよく出てくるんですよね。で確かこれだったと思います。これか こっちだったかな。で、この辺のね裏の庭でね、ジョンさんがねマシンね走行させてる動画とかもあるんで、多分それここだったような気がしますね。この辺でも走らせてるの見たことあります。意外ですよね結構ね、もう本当これわかんないですよね。この辺もまあ、イリノイ州のねこの田舎の街、コロンビアっていう街ですけれども、この辺走っててですね、あホームズホビーだなんてなかなかねわかんないですよねこれね。この辺を入っていくわけですね。まあこうね、いいね、行きたいね。でここですね。そして最後はですねカンザス州、先ほどのホームズホビーのミズーリー州から一個隣のカンザスですね。カンザス州のですねこちら、カンザスシティの、ちょっとですね南西ですね、ここにですねあるのがですね何でしょうか。ちゃんとここ一発でわかります。そうキャッスルクリエーションですね。キャッスルはこんなとこですね。キャッスルもねもっと大きな、ビル、その社屋が大きいからどの会社が大きいってわけじゃないんですけれども、まあ、もうちょっとなんかね大きなこう工業系のねメーカーなんで、特になんか大きなこうビルで開発部門とかいろいろあるのかなとかって思いましたけれども、意外とこんな感じですね。うん、入ってみたいな。なんかねこれ入れたら最高なんだけどね、まあ、中にねこんな、開発チームの部門があるみたいですね。多分この中なんでしょうね、いいですね、興味深いです。まあ、これはどうなんでしょうね、これが中にあるとは思えないですね。これは多分別の工場かな、そんな気はしますが、こんな感じの場所がキャッスルでした。ということでですね、アメリカ広いですが、結構ですね点在してます。まあ、東海岸はやっぱね今日調べた限りはなかったですけれども、まあ、西からですね、まあ、中央部にかけてですね意外とあっていろいろ点在してますね。まあ、日本だとですね例えば協商予行もタミヤ、まあ、この辺3つが、まあ、メジャーメーカーですよね。で、まあ、静岡のタミヤで、まあ、協商は厚木ですよね、厚木インターのとこにありますよね。で、まあ、矢田部アリーナ、まあ、こっちですよね、横浜はね、っていうと、まあ、それぐらいしかないと。やっぱりなんかこうガラパゴスですよね。あとはまあね調べてツアーを行いたいのは中国ですけれども、中国はねストリートビューとかもちょっとないので、ラジコンメーカーねちょっとね調べてもねあんまりこれ面白くないと思うんですが、中国はね基本的にはこの辺ね、香港、深圳市、この辺に、まあ、いろんなメーカーが集中してるんじゃないでしょうか。ホビーウィングとかもね、確かね、この辺の深圳のね、なんとか工業団地みたいなね、とこのビルの中の一角だったりとかしますし、まあ、ATs とか、ブームレーシングとかね、ATs は違うか、ブームレーシングとか、
まあ、その他ね、いろんなメーカーはこの辺に集中してますね。ということでね、アメリカのねラジコンメーカーツアーやってみましたけれども、まあ他にもねブランドいっぱいありますよね。ブランドというかメーカーというか、まあ、ちっちゃなねものから含めるといっぱいあってですね、その辺も調べていくとですね、もう楽しいと思うんですけど、まあおそらくほとんどでねパーツメーカー系ってやっぱりカリフォルニア州に集中してるような気がします。まあ、特に LCG 関連はこっちですよね。まあもしかしたらねこの辺のね東のねワシントンとかニューヨーク州とかその辺にもね何かしらあんのかもしれないですけれども、今後ねまた調査を続けてね新しいツアー企画できたら、いいなと思っています。それではね、皆様旅にお付き合いください。ありがとうございました。